ね、それではね、この間チチリズファクトリーの図が来て、で、カレー食わしてくれって言うからカレー作ったんですけどね、うん、これまた美味しかったですよ、土鍋で。だから、もう一回作ろうかなと思って、いろいろ道具を出してきました。それではね、作っていきたいと思います。光熱費0円カレーですね。すべて松ぼっくりで調理したいと思います。松ぼっくりだけでね。よし、やっていきます。キャンウェイを使ってたんですけど、キャンウェイ揚げちゃったので、ソロストーブもどきを一回買ってみました。タイタンはいいんですよ、持ってるから。これどうかなと思って。全く同じやもんね。そんなに変わりないかなって感じで。もどきですよ、これ。こっちは本物ですけどね。そんな変わらんて。ちょっと中がこんな違うぐらいで、よいしょ。でこっちでカレー、こっち側で、ご飯を炊いていきたいと思います。これでいけると思うよ、多分いけるっしょ、これで安定しとるやん、ほらな。ちょっとなんかいろいろついてるけどこれでいけるっしょ。でこっちはカレー、ご飯はちょっとまだ早いから、カレー食べるちょっと直前に炊きたいので、その前にお茶を沸かしてお茶飲みます。色してきましたな。2回前におろしたばっかりですけどね。よし、調理器具は今日はこんな感じでございます。牛筋この間使ったばっかりでなくなっちゃったので、カルビーがあったのでそれでいきたいと思います。これですごいな、豪華なんだかよくわからんけど、ビーフカレーやね。コロがあったらいいねんけど、なかったからね、しょうがないよね。まあまあ冷凍にしてたからな、豪華でいいんじゃね。今日は風が強いですね。よし、火が入ったので煮込んでいきたいと思います。はいよ、炊いたんならちょうどぐらいですね。よし、そしたらこっち側で、お茶を沸かします。ご飯炊いていきます、後ですね。ええやん、1本置いとけやん、もどきでも一緒やですもん。よし、マスボックリは忙しいな。そこそこちゃんといっぱい入れていかないとすぐ燃え尽きてまうからな。楽しい。いやいや、こっちの方が間口広いな、タイタンより。タイタン狭いからな。よいしょ、楽しいですね。お昼ご飯ですけどね。いつもやってることながら
家の台所でなんかカレー作るの嫌じゃないですか。こうやったら楽しいやん。で、一人で遊んでますけどね。なんか並んでおる。整列してはる。なかなか松ぼっくりだけっていうのも、大変やな。尽きるのが早いからちゃんとくべていかないと。面白い。よし、光熱費0円やからね。湧いてきました。湧いてきましたよ。ほら、よし、来た。カレーの方入れていきたいと思います。ジャワカレーの辛口ね。見てみてー。来た。美味しそう。超豪華。はい、それではね、食べたいと思います。いただきます。風吹きすさんどるけど。いただきます。はい、こう。ま、めんどくさい昼ご飯やけど、うまいわ。めっちゃ美味しい。うまい。めちゃめちゃうまい。4人前のカレー食べましたわ。あー、お腹いっぱいや。死にそう。いやー、食べ終わりましたね。お腹いっぱいで片付ける気にもならんね。うわー、すごい風、今日は風強いな。うちより高い家はなし。いいね、3階っちゅうのは。あれは私が通ってた中学校なんですけどね。近いでしょ。
でね、あれが私が通ってた小学校なんですけどね、近いでしょ。で、あれが私が通ってないけど大学なんですよ高校はね、私は通ってないですけど、この先にあるんですよ、うん、学園都市なんでね、すごい学校には充実してますね。で、見えるかな、 あれが病院なんですよね、国立のだからまあ住みやすいっちゃ住みやすいですけどね。ぐるっとこんな感じでございます。いやー、お腹膨れたな。さあ片付けよう。 YouTube 編集するのいっぱい残ってんのにやらなあかんわはい、綺麗に片付けました。よいしょ。さあ降りるよあんたたち。あ、もうラッシュ降りてるよ。よしとんな。はい、それでは皆さんお疲れ様でした。